花尾由郎の音楽魂。はい、皆様こんにちは、金尾由郎でございます。金尾由郎の音楽魂、今日もですね、楽しくやってまいりましょう。台風ということでですね、本当に心配されますけどもですね、なんとか今日はね、守られているような気もしますが、松下俊美でございます。こんにちは、よろしくお願いします。よろしくどうぞお願いいたします。はい、台風怖いね。怖い、こうね、今回はちょっとすごい、すごいって言われてますね。なんかもう本当にね、被害が少ないことを祈るばかりですけども、はい、やっぱりね、自然の猛威にはかなわないっていうね、今日この頃ですが、まあ、でもね、備えあれば憂いなしで、少しずつ、ね、そう、備えってどういうことする？備えはね、まずはベランダのものを取り込む、マンションの方はいやとかね、いや、そういうこと大事よね。まあね、確かに風がすごいらしいから。あ、そうですね、風怖いですよ。桜田武史さん、はい、こんにちは、よろしくお願いします、ね、よろしくお願いいたします。今日は素晴らしいギター、なんかあなた、ね、そうですね、そのな、それなんていうギターですか？これね、ギブソンのね、L4C っていうやつですね。はあ、それはなんかこう年季入ってますね。年季入ってますね。なんかまあ今日生でね、アンプから出さないのでね。そうですね、もともとピックギターなんで。あ、そういうことなんだね。ピックアップは後からつけたやつで、もともとこれ ないんですよね。あ、もともとそうなの？そういうギターなんです。ああ、そういうことなんだ。僕まだ高い、高そうな、ね、いやいや、もう下取りに出して、あの子を下取りに出してみたいな。なるほどね、ひどい、ということでですね、今日はね、素敵なお客様、ご紹介いたしましょう。本当にね、ライブがもうすごい、全国をね、もう彼ほど歩いてる人はいないっていうぐらいのね、方です。小川雄一郎さん、イエイ。どうも。どうもどうもどうも。音楽魂をお聞きの皆さん、小川雄一郎です。今日はよろしくお願いします。ね、小川さんとはね、僕は実はまあ以前、横浜に住んでましてですね、もう2年前にね、はい、横浜のジョンジョンっていうね、アンドマスさんに、安藤さんにね、はい、ご紹介いただいて、はい、その時もう CD をね、いただいてね、でいたんだけども、ツアーがまた忙しいじゃない。そうですね、この番組もね、生放送ですから、なかなかタイミングを合わせることができて、はいはいね、はい、やっと念願かなって、やっと会えましたね、はい、ご出身は大阪生まれの、はい、大阪育ちです、ね、はい、でいつ頃出てこられたんですか？いや、出てきてないです。一応大阪で はい、住民税も固定資産税も一応、はい、もう普段はもう大阪にいらっしゃるんですか？普段はホテルにいますけどみたいな、はい、ああ、そうかそうか、毎日ね、はい、根室は大阪にあります。はい、そうなんだ、はい、なんかすごい、いつもね、はい、まあ毎日ライブでしょ。そうですね、はい、何本ぐらいやってるんだろう。大体この4年は200以上のライブをやり続けて、いやー、すごい、やってます、はい、すごいよね。いやいやいや、200超えはすごいっすよ。でもそれ体力がないとできないだろうし。そうですね、おかげさまで、ね、体だけは本当丈夫なんで、だからまあ自分の自慢は、唯一その音楽活動再開して5年余りなんですけど、1本も穴開けてないです。おお、すごいね。多分病院行ったらやめときなさいとか、インフルエンザですとか言われたかもしれないですけど、まあ、歯医者以外行ってないっていうのも一つの要因なんですけど、はい、一本も穴開けずにやってきました、ね。なるほどね、そこだけがまあ自慢ですかね。わ、それがね、すごいと思うんだよね。はい、前からなんか、前もなんか、はい、お話しした時に、はい、しばらくね、やってなかった時期があるんだけども、はい、こうやって回るんだ、ね、みたいなね、はいはい、その熱いね、はい、意気込みをね、はい、お伺いしたことはあったんですけど、はいはいはい、しかしそのすごいなとか思うよね。いやいや、でもね、楽しいからできるんですよね、これね。ね、毎晩ね。ああ、そっかそっか。楽しいですよね。それでね、はい、早速ね、はい、今日はアルバムこの4枚。はい。これ4枚のアルバム、これあれですか。はい、2年前に出たのが
この白いやつでした。そうですね、はい。それからあのキャノンで貼る、そしてあのこの10月に新しい4枚目のアルバムも作りまして、はい、これがブルーの To the Limit というアルバムですけどもですね、はい、これ素晴らしいね。このあの顔のほら表情はあのこれさ、俺真似したのよ。真似せないでください。できんもんねこれ。なんでかっていうとウインクが最近 できなくなっちゃってさ、これ印象深いですよねこれ。そうですね。みんな知ってるじゃないの。そうですね。いやー、このね、小川洋一郎さんですけどもですね、はい、この中から早速一曲、はい、聞いてみましょうか、はい。これいつ頃発売になりましたか。この10月から。あ、10月、はい、あ、そうですか、はい。ということでですね、 To the Limit の中から、このタイトル曲ですね、はい、To the Limit。あのメロディーずっと鳴り止まない。一度は捨てたはずの夢なのに、あの言葉が今も忘れられず、可能性はゼロじゃない。だけど伸びしろがあるから、まだまだこれから、俺たちは夢の途中、必ず手に入れる俺たちの勲章。でも目を閉じれば蘇るよ、あの笑顔がずっと焼き付いてる。あの時体の中突き抜けた、あの稲妻今も知れたまま、だけどチャンスがあるから、グズグズしてたら終わりの上がなんて、そんなに長くない、俺たちのアディションだった。まだまだこれから、俺たちは旅の途中、まだまだこれから、俺たちは夢の途中、必ず手に入れる俺たちの勲章。まだまだこれから、俺たちは夢の途中、はい。ということでですね、To the Limit の中からタイトル曲ご紹介しましたけども、はい、小川洋一郎さんですけどもですね、はい、なんかそのアルバムを出す周期とかっていうのはあるんですか。まあ本当はね、2日前ぐらい出したいなっていうのはあるんですけど、なかなかその合間を縫ってですね、うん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 、あの作業も難しいんで、結局1年半に1枚ぐらいのね、あとずっと毎日ライブ、ね、そうですよね、はいはい。
でもまあ、2月、8月は寒かったり暑かったり、きついんで、うんうんうん、2月、8月にその録音の作業をするようにしてまして、はい。だから2月と8月に撮ったものを編集して、10月にリリースしたって感じなんですね。はい、なるほどですね。これは、はい、ずっとその、毎日こう、その200箇所とかね、はい、回ってて、その、あれですか、このそういう、まあ、好きで、はい、歌が好きでっていうのはあるんだけども、はいはい、やっぱその先ほどもちょっと話しましたけども、はい、体力勝負じゃないですか。そうですね、まあ、そこは結構気は使ってます。本当、はい、あんまり飲みすぎないようにとか。そうですね、まあ、飲んでも4時までに寝るとかね。やっちゅうね。あとまあね、金子さんもそうですけど、やっぱ体型もキープしたいんで、うん、なるべくもうビールは飲まないです。あ、ほんと、はい、あ、そうなんだ、最近ビールサーバー買ったのよ、ね、やめてください。あ、そう、 そうで、あとまあ旅しだした頃はね、全国のラーメンをね、夜な夜な食べ歩いてたんですけど、うん、やっぱそれもね、結構きついんで、もう夜は極力もう炭水化物は食べないようにしてとかね。なるほどね、で、サラダ食べたり、ヨーグルトを食べたり、あ、なるほど。納豆食べたり、豆腐食べたり。うん、あ、そういうの、はい、そういう、あそう、小さなことをコツコツやってます。あ、はい、あ、そういうのがあるんだね。はい、うん、何日ラーメンは危ないから。そうそう。ラーメンは、これ食べ、あんまり食べれなくなったっていうか、うん、年とともにほら、油もんって、なんかね。そうですね、確かに。たまに食べたい時あるんだけども、はい、なんかね、そういうの自然になってきたんだけども、うん、あ、やっぱそういうね、気遣いを、細かい気遣いですけど、はい、はあ、それし、やっぱしないとね、うん、そうですよね、うん、もう毎日あるわけですからね。そうですね。で、大体あれですか、はい、で、移動はもう、公共交通機関で、電車か高速バスか、はい、そうなんだ。でしかもなかなか新幹線は乗れないんで、経費的な問題で、うんうんうん、まあ、ほぼ確定、うん、はい、で、移動してます。バスとかね、はいはい、すごいね、今日のあのトランク持って、はい、はい、そうですね、だいたい1年に1個ぐらい壊れますよね、トランクね。キャスターがいかれちゃう、いかれちゃいます、はい、ね、はい、すごい。あとね、ギターケースのあのストラップがちぎれますよね、1年でだいたい。あ、はい、なるほどね。どう、松下さん、高音だけこう回ってる人ってあんまり来たことないよね。すごいね、200超えはだって2日か3日に1回っていうか、もう、まあ、ほとんど、うん、ほとんど毎日、うん、だって1年間365のうち200何十日でしょ、うん、ね、3分の2、2回2回2回だったんですね、すごい。いや、でもね、やっぱ最初はね、うん、そこまでできなかったんですけど、うん、まあ、体が慣れてくるというか、うん、まあ、例えばですけど、例えばトライアスロンね、うんうんうん、あれ常人から考えたらもうちょっと普通じゃないじゃないですか。うんうんうん、我々との自転車にしろ、水泳にしろ、どれ一個すらできないけど、うんうん、あれを続けてやる人がいるわけでしょ。なるほど。それも訓練つけ、うん、積めばね、できるわけやから、ちょっとずつ増やしていけば、あ、そういう体に、そんなに、はい、なっていって、はい、はあ、まあ、ね、おかしくなってるかもしれないですよね。いやいやいや、心も体も。いや、それは素晴らしいと思うよね。それで、すごいね、うん。で、こう、歌自体もほら、パワフルな曲があるじゃないですか。はい、うん、はいはいはい。ね、ほとんどそういう感じの曲。そうですね、だから初めてお会いした方がこんだけ本数やってるんだったら、まあ、それぞれなんかソフトなステージをイメージして来られて、うんうんうん、そのステージを200本やるって普通じゃないよねってよく言われますけど、うん、ね、エネルギッシュな感じを出さなきゃいけない、そうですね、それはちょっとね、ささやくように歌わないの？歌は、まあ、ちょっと歌いますね。やっぱりね、そこに落としどころありますんでね。ああ、なるほどね、はい。でもそのメリハリとかをね、つけられるようになるんでしょ？そうですね。おそらくね。そういうことはないと。はいはいはい。あれだと思う。僕なんかもうとてもできないけども、うん、ねえ、羨ましいなと思う反面ね、うんうん、でも今日ね、こうやってこう、はい、お会いできたのがね、はい、すごくね、はい、2年ぶりですけどもね、はい、僕も嬉しくて、はい、皆様方にご紹介、もうほとんどの方はね、この顔をご存知と思いますけども、そうなんですね、ポーズは見たことあるよっていうのはよく言われるんですけど、ね、ぜひね、生で一回ライブも本当見ていただきたいです。そうですよね、はいはい、やっぱり実際僕らってこう一度きりのもんじゃないですか、はいはいはい、まあ、CD は思い出になるもので、はいはい、なんとかライブってその日限りだから、そうですね、はい、でライブをやっぱりご覧になってね、うん、足を運んでいただきたいと思います。そうですね、まあ、今日実際今日ね、そうですね、はい、ライブ、そうなんです、今夜川崎
川崎どこでしょう。小川町ですね。小川町、うん、18-20、はい、バーアジトさんっていうところで。バーアジトさん、はい、20時半から。20時半から、ね、はい、小川陽一郎今日歌いますからね、はい、こんばん、ぜひお聞きの皆さん興味小川町っていうんですか。小川町っていうのかな。川崎、うん、小川町かな、はい、うん、もう初めての店ですので。ああそうですか、はい、楽しみですけども、皆さんね、はい、ぜひぜひお越しいただきたいと思いますけどもですね、はい、時々あの顔が怖いんでね、行きたくないっていう方もいらっしゃるんですけど、いやいやいや、会うとめちゃくちゃキュートな男ですので、はい、ぜひぜひそのギャップを楽しみに来ていただきたいなと思います。ね、で最近ちょっとひげがまた、いやちょっとなんかね、うん、あのイメチェンというかですね、うん、大人の魅力出していこうかなみたいな、ね、はい、はあ、僕のだから郡山の友達とかもね、先ほど話してて、はい、あのドラムのアッキーとかもね、はいはいはい、ご存知みたいで、そうね、ぷかぷかさんもお邪魔してますし、ああ、はい、そうですか、はい、なんかみんなどこかでつながってってる感じがしますよね。昨日ちょうどぷかぷかさん電話したとか。ああそうなの、うん、みんなねそういう感じでねつながっていきますけども、それはもうありがたいことですけどもですね、はい、ということで小川陽一郎さん、今日生でね、はい、なんかちょっとやってみますか。そうですね、せっかく早速ですけどもですね、サクさんいらっしゃるんで、新しいアルバムにも再度収録した曲なんですけど、自分のレパートリーの中でですね、やっぱ男性、同世代の男性が聴いていただいて、あの曲が一番染みたなって言われることの多い曲でして、はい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 、まあ、女の子にモテたいしで始めた音楽なんですけど、うん、どうしても男のファンの方が多くてですね、ああそう、僕もそうなんですよ。ですよね、うん、本当にね、こんなはずじゃなかったと思いながらですね、そうそう、どうしてもそういう風に、ね、そうですね、熱い親父の指示を受けてるわけです。ああ、いいですね。男の切なさを歌った歌です。サボテンっていう歌を聴いてください。サボテン、はい、サボテンみたいにカラカラのこの街で寂しさに一人黙り込んでいる。Come on.
くさ、全てを脱ぎ捨てて愛し合いたいのさ、サボテンみたいに枯れちまう前に感じ合いたいのさ、はい、ということでね、生演奏いただきました小川陽一郎さんですけども、いかがでしたでしょうか。あの熱いね、あの歌ですよね、サボテン、あのこれ「トゥーダリミット」っていうアルバムの中で、はい、からあの生演奏でお届けしましたけども、はい、これはあれですか、はい、こういう CD を持ってやっぱりそのあのライブ会場で売ったりとか、そうですね、もうほぼ実演販売のおっさんですよねこれね。いや僕らはそうですよ ね、 そうですね、僕もね、あのそうですけども、やっぱりこう反響っていうのはどんな感じですかね。かなりの方はもうあれです、はい、ご存知な、いやでもまだまだ無名なおっさんなんで、やっぱり一人一人にお会いして聞いていただいてっていう地道な作業ですよね。でもまあ自分の頭の中ではしそばに一人でもね、このおっさんの歌に救われた、また応援されろって思っていただける方と巡らえれば、年間200人でしょ、ね、10年やったら2000人でっせぐらいのね、でっせ、でっせ確かにね、そのぐらいの感覚でないとなかなかね、まあ大きいことを夢見るよりは、ほんと一晩で一人ね、また必ず来るぜっていう、ね、人にね、奴らに会えればいいのかなっていう、ね、はい、真面目じゃないとできないですよね音楽もね。昔は不良が不真面目だね、やつがやってたかもしれないですけどね、今コツコツね、ほんと真面目にやってます、はい、すごいね、不良中年の進めとか、でも松下さんあたりはどうですか今日は、ね、今日初めて今日初めて、いや初めてじゃないと思いますよ。ジョン・ジョンかどっかで確かお会いしたと思います、湘南大でしょうで、あ、そうですね、お見せしましたし、ちらっとね、加藤さんも自分の歌ってる姿を、はいはいはい、湘南大でしょう、はい、出てます、出てたんですね、そうそうそう、あ、じゃあこの2回は出てないですけど、ね、でもあれもね、会場がバラバラがなかなか、なかなか会うことすれ違いで、はい、そうです、大噂はもうお金がねですよ、ぷかぷかでもいろいろね、それは悪い噂ですか、いや、なかなか言えません、いやいや、もう年間こうなってね、やってるっていうだけでもすごいと思うんだけど、さっきね、私車で行ってるのかなと思って、いや車帰ってしんどいですよそうですよね、考えたらね、やっぱり体力使いますし、移動がで結局一人だとね、車の方が高くつくっていうのもありますし、あ、そっちの方が高くつく、だからまあ車で回ってらっしゃる方はもう車で寝ちゃうみたいな、ね、日もありつつもね、でもそれ言ってたら、その宿とかさ、はいはい、そういうのってすごい大変なことになんない、大変なことになりますよね、はい、それ大変だよね、すごいなとか思う、なんか採算を考えてしまうとね、なかなかできない、でもそんなことじゃない、結局ね、そこでケチってですね、何もしないよりはね、そうやろ、500かなって気使って、うん、ね、はいはいはい、とかその漫画喫茶に寝たりとかするとね、うん、体力消耗しちゃうんで、そうですよね、なるほど、だから、こんだけできてるのは、まあ、その宿代惜しまず、きっちり休んで、睡眠取れないとね、そうなんです、そうなんです、声が出なくなるんですね、なるほどね、ね、というね、小川陽一郎さんですけどもですね、はい、今日お便り来てますか、はい、はい、じゃあこちらから、加納吉郎音楽魂レギュラー陣の皆さんこんにちは、はい、ゲストの小川陽一郎さんご無沙汰しています、うん、いつもお世話になっております菊田俊介のいとこの鈴木雅之と小川さんと、はい、最初にお会いした時に私が俊菊田の T シャツを着ていて、うん、おいいの着ているねと言われ、うん、意外や小川さんと俊ちゃんの接点があったことをお聞きし、うん、驚いたのを覚えています、はい、それはあれだよ、ご存知ですか、すごい前ね、なんか聞いたことある、はいはいはい、どこで、九州ですかね、ですね、彼がまだシカゴに住んでいた頃にですね、彼の家に厄介、2週間3週間ぐらい厄介になっていろんなとこ連れて行っていただいて、あ、ここに書いてある、シカゴね、シカゴで、ほんと、
小川さんが若い頃にシカゴに行ったハランシア、はい、九州ツアーで寝坊されて、うん、次の遠いライブ会場までタクシーで向かった話など、はい、たくさんの逸話をお持ちでしょうから、はい、お時間の許す限りお話を伺えたら嬉しいです。それはよろしくお願いいたします。どういうことがあるんですか。そのタクシーのことですか。え、まあ、シカゴ、あ、シカゴタクシー、うん、タクシーはですね、単にですね、霧島でですね、はいはい、芋焼酎飲みすぎまして、うん、俺あの特急電車でですね、うん、宮崎まで移動する予定あったんですけども、うん、起きた瞬間にもその乗るべき特急電車が発車する時間でしてですね、はいはいはい、で次の特急までまあ1時間ある、うんうん、で昼間のイベントだったんですけどね、うんうん、間に合わないと、うん、どうするか考えた挙句ですね、やっぱりその、うん、誠意を見せないかんので、うんうん、100、200キロ近く離れたところなんですけど、タクシーで行こうと。お若い。本当200キロ。マジで。で、一応ね、あの日曜日でしたし、あの午前中だから、運転手さんもうなんとか間に合うんじゃないかということで、はい、あのタクシーで会場に乗りつけまして、まあ、これぐらい行ったんですけどね、タクシー代ね。はい、それでも一応、本番にギリ間に合って、へえ、はい、そうなんだ、はい、そっちの方が穴開けずに済みまして、うん、素晴らしい、はい、すごいね、うん、そのね、いやね、やっぱそこはね、なんとか間に合ってよかったんですけど、うんね、結構旅の、それだけ回ってたらいろんな面白い話がありますかね。まあありますけど、ラジオで言えない話が多いね、うん、ああなるほどね、それまた飲みながらみたいな、ね、でもシカゴは何、あの俊介さんをご存知で訪ねてた。そうですね、あのバンドのメンバーと3人で行ったんですけど、うんうん、だから我々の大先輩の木村敦樹さんとかと親交があってですね、うん、菊田さんがね、ほんで一遍行ってみたらということで、はい、ああそうですか。でその時はあの同じく関西の先輩の山岸純二さんがニューオーリンズにいらっしゃったんで、うん、ニューオーリンズとシカゴと両方ですね、うん、山岸さんのお住まいに厄介になって、菊田君のお住まい厄介になって、うん、もうすぐ1ヶ月ぐらい2か所堪能しまして、なるほどね、はい、でもまあそれがちょっと音楽をやめるきっかけにもなりました。ああ、やめる、それからしばらく活動してやめようと思った。それはあの、うん、ニューオーリンズでですね、うん、あのまあ、あのジャズ&ヘルティージっていうあのフェスなんですけど、うん、子供のあのブラスバンド、マーチングバンドを見たんですけどね、うんうんうん、みんなめちゃくちゃうまいんですよ。こいつらの手はスティーブ・ガットかと、うんうん、ガキンチョのね、うん、でそのやっぱりその僕らがこうやってアメリカの音楽の懐の深さというか僕らのレベルとの違いをすごい痛感して、うんうん、でその頃やっぱりだんだんその芸能的に30過ぎると難しくなってくる時期じゃないですか、うんうんうん、じゃあ音楽的にもっと極めるかって言ったら、いやレベルがちゃうなと、うんうん、俺らのレベルでは思ってるようなね、うん、とこに到達できないなと、うんうん、無理と思いまして、うーん、まあ、いいきっかけになりました。はい、それでしばらくその離れた。そうですね、20年、うん、その、はい、その時はなんかその別のお仕事とか、そうですね、まあサラリーマンやりましたし、うん、自分で事業やったりっていう時期もありましたし、はいはい、全くもうギターに指、うんうん、いかなかったですね、うんうん、手は触れなかって、うんうん、あの、はい、いろんな方がねゲストにこう招きして、はい、例えばその、はい、まあ、ジャズの大野恵里さんとかも子育てで10年ぐらい離れてたとか、はいはいはい、まあ、吉田芳子さんも、はい、それぞれなんかいろんな事情があって、はい、あの長くやってある方、今やってある方も、そういう時期がやっぱり ね、 そうですね、皆さんありますよね、はいはい、まあ、自分自身もちょっと10年ぐらいは、はい、そういう時期もありましたけども、ただやっぱそれをこう乗り越えてきて今がこうあるっていうことは、なんかその今やられてるってこと素晴らしいなとか思うんですね。そうですね。でもまあそのブランクあった部分、うん、音楽から遠ざかってましたけど、うん、まあ、別の経験たくさんできたので、はいはいはい、まあ、こんだけこうスムーズにいろんなところでその活動できるっていうのは、うん、その営業マン時代続き合ったものもありますし、なるほどね、はい、で人間付き合いの大切さなんかもね、はいはいはい、音楽離れてから知ったこともたくさんありますし、うん、逆にそれがなくだらだら音楽続けたら今みたいな、こんな活動は難しかったのかなっていうのもあります、うん、はい、なるほどね、まあ、そういうあのね、いろんなあのお話の中でね、はい、今の小川陽一郎さんがあるっていうことですね、はい、素晴らしいなと思いますけど、僕の方がちょっと来てますけど、あ、松下さん
ありますか？ありますね。あと2通どうします？じゃあお願いします。あ、こちらから、はい、はい、皆さんこんにちは。ちょっと半端ないスケールの台風が来ていますね、くれぐれも全ての方々が命を守ることを優先して気をつけていただきたいものです。そうですね、これはね、博多のミキさんです、先週のゲストの小山さん、なんだか音源は佐藤玲さんの個性が出てて、厚みのある音が印象的でした、今週は小川陽一郎さんですね、はじめまして、ようこそ、おいらは確か友達のお店でフライヤーを見かけたことがあります、失礼ながら存じ上げず、動画を いくつか拝見しました、なんとかなるさも良かったし、カバーだけどなくした光も最高ですね、おいらの印象ですが、一言で言うと、魂を込めたワンマンロックンロールバンドですね、気持ちよいです、ハミングバードをかき鳴らして拳を回して歌う姿もかっこいいですね、次に福岡に来られた時は体験しに行きたいです。ぜひともよろしくお願いします。今日はあっという間の1時間をリラックスして楽しんでくださいね、リクエストはありません、やっぱりお好きな歌をお好きなように楽しく魂込めて歌ってくだされば伝わりますから、けどカナオさんと一緒に歌ったら魂の叫びと筑豊の暴れん坊のおらび声が共鳴して武蔵っ子すぎたなとびっくりして揺れるんじゃないかって不安ありますな。あと西の魔女は豚骨補給して元気いっぱいみたいなんで、今日夕方神社のイベントでのステージ見てきます。あ、西の魔女ってね、福岡出身の先日ね、岩近藤さんっていう女性がいらしてね、もう彼女もねすごい頑張り屋でね、もう寝ないで車を運転して来てくれてね、岩手から来たんだよね、岩手から、感動したよね、もうすごい人たくさんいますね、すごい人がね。そしてその後の夜は、番組にも2度出演されたベンチャーズギャル、ともこちゃんを初めて体験してきます。あ、ギターの田中ともこさんね、ベンチャーズのギターの、この番組にもね、お越しいただきました。彼女もすごいツアーやってますよね、おそらく博多のねライブハウスでブラリかな、確か。あ、そうなんですか、そこでね、やるようなことでしたけどね、頑張っていただきたいと思います、ミキさんいつもどうもありがとうね、ありがとうございます。私の方からじゃあ、ご紹介いたしましょうか、金尾芳郎さん、投げ銭 FM オンチューというね、皆様こんにちは。こんにちは。台風前の武蔵小杉お疲れ様です、ね、明日、明後日に来るであろう台風ですが、予想以上の被害を及ぼすとのこと、皆様お気をつけくださいと、ね、はい、本当にね、気をつけなきゃいけないけど、何をどう気をつけるかっていうのもね、そうですね、あれですけども、まあ、前回ね、停電になったりとかいろいろあったんで、まあちょっとそこら辺も踏まえてって感じですかね、そうだね、ゴルフ練習場の近くの方は逃げといた方がいいですよね。どこだ、ネットね、鉄柱が倒れた、そういうのもあるね、まだそのまんまなのね、ですよね、だからちょっとね、気をつけましょう、はい、業務連絡、はい、業務連絡大谷田温泉、はい、明神の湯は配管リニューアルのため11月30日まで休業いたします。あらまあ、結構長いですね、明神の湯ね、もう僕もめっちゃ宣伝ですやん、あ、今日投げ銭3万円入ってますけど、使えたらいいんだろうね、いいっすね、ありがとうございます。この間使えないって言ってたらめちゃくちゃ怒ってもらったよね。そうですね、ありがとうございます、ごちそうさまでした、この間ごちそうになりました、ようやく実現できてよかったで す, ですということでね、今日はね、小川陽一郎さんですけどもですね、また、他にもう1つあるんだけどどうします、どうしましょうか、もう1曲ちょっと聞いて、ね、CD から、そうですね、新しいアルバムのやつから、To the Limit、 この新しいアルバムの中からですね、ご紹介したいと思うんですが、はい、これは、ブレス、呼吸っていう歌なんですけども、呼吸、はい、これは友達のシンガーの、高知に住んでる浜田裕介君っていう人の曲なんですけど、高知、はい、高知、ああそうなんです、で彼の歌で彼のアルバムを聴いてすごい感動しまして、ああそうですか、人の歌聴いてなかなか涙流すことないんですけど、グッときまして、自分でもなんとか歌ってみたいなと思ってカバーさせていただいた曲です。なるほど、はい、呼吸、ブレス、はい、空に聞きたい人はこの旅の果てに、憎しみを越えられますか、
鍵はまだ開いてますか。雲に聞きたい渡り鳥の羽ばたきや、イルカたちの鳴き声は僕らを責めてませんか。いつかは誰もが閉じるその本の最初の行に書かれてたのは祝福なのでしょうか。灯るたびに吹き消されるか弱き命の震える音。今膝の上無防備に眠る子猫のあくびさえも守れなくて、繋げなくて、途方に暮れる夜の岸辺で、ただ祈る祈りにさえならぬ声で、声にさえならぬ息で、月に聞きたい、いつか僕が傷つけた、あの人はこの空の下、大切にされてますか。星に聞きたい、僕はこの頭の何人も殺しました。それはやはり罪ですか。歪んだ光、いやいやいや、あの素晴らしい歌じゃないですか。バラードがまたね、とてもいいです。泣かせるよね、このちょっと太い声で、ちょっとね、いいんじゃないですか、これ。いいね、かなりいいっす。素晴らしいじゃないですか。こういうのって女の子増えそうだけどね。いや、まあ徐々に、あの全然俺人のこと言えないんだけど。いやでも男のファンが作る男の人っていうのはやっぱね、いいと思いますけどね。そうですね。でもなんか最近少なくない？あの割と対象が女性対象みたいな感じの人が多いじゃん。そうですね、そう感じますね。どうなんですかね。でもいい音楽は別に男女関係ないよね。そうそうそう、まあそれもちろん。でもまあ自分は基本的には同世代の人には認めてほしいなっていうのはありますよね。なるほどね。こんだけ同じ時間を生きてきたね、同世代にはやっぱり。僕はね、だいたい最近80以上の方がね、喜んでるから。女性ファンね。女性も80以上。お母さんの施設で歌ってるね、あの写真はよくある。だいたい80以上なのね。いやでも夢と希望が、ね、年上好きみたいな。そうそうそう、マダムキラーマダムキラーマダムじゃないでしょ、もういいよ、まあ、ということでね、素敵な浜田雄介くんの曲で、浜田雄介さん、はい、ブレス聴いてみました。浜田雄介さん、ね、あのね、講師、講師、はい、島の、ね、はい、島の訪ねて行ってみましょう。素晴らしいね、はい、松下さんも高知のちょっと訪ねてみましょう、はい、ね, ね, ね、今でも歌われてるんですか。え、もちろんやってます、はい、あ、そうなんですね、素晴らしいですね、はい、ということでですね、呼吸ブレスをねお聞きしてますけどもですね、小川陽一郎さん、素敵なね、今日生歌もね、聴かせていただきましてですね、なんかどうだろう、俺なんか歌おうか、ちょっと、はい、いきますか、お願いします。全然お便りあります、お便りあります。もう一度だけね、ごめんなさい、はい、大阪のね、大阪の、はい、荒木聖子ちゃん、荒木聖子さん、はい、先週ねお見えになってて、
で、あの、ちょっと外でね、聞いていただいて、あの、はい、あの先週は精神科医のシンガーソングライター、もう幸せな安定した生活の、ね、でも俺歯がゆくてね、しょうがなかった。でもね、いやいや、一流の人は何をやっても一流ですよね。それはまたね、声がね、小田和正さんみたいなね、バリの透き通った感じ、また曲がいいんですよ。いい歌だったね。ねえ、みんなそうやって我々にないもの全て感じる。ちょっとジェラシーがね、ジェラシー。いやでも、あの、本当に羨ましかったよね、あの、はい、素敵な、うん、いいですか、大阪の聖子さん、早くからスタンバイ完了してました。ありがとうございます。カナオさん、としみさん、桜田さん、キキさん、うん、いつもいつも動画編集からありがとうございます、はい、今日は小川陽一郎さん、はい、はじめどこかでお見かけしたとか、インパクトありそうで頭にしっかり残っていました、うん、日本一ライブで全国回られているとか、数えてましたが、目がだんだんチカチカしてきました。間違いなく日本一には間違いないです。分からなくなるぐらいですから、喉とか大丈夫なんですか、それがすごいと、メンテナンスしっかりされてるんだなと感心しました、はい、今日は世の中は、嵐の前触れ、台風大型です、はい、暑い暑いお二人に風の中で、盾を歌ってほしいです。小川さん、ライブの最終日に、そう来たんだ、はい、はい、小川、ライブの最終日に、はい、気になってますが、大阪ですね、はい、行けたらと思っています。ぜひぜひお願いします、ね、はい、大阪の方でなんですよ、そうですね、この、12月22日のファイナルはバンドで、バンドでスリーやりますので、ぜひ聖子ちゃん行ってあげてください、はいはい、お待ちしております。素晴らしい歌が聞けますよ。大阪の、まあ、西天満、西天満、はい、はい、モエラドっていうライブハウスで、モエラド、あ、そうです、フルメンバーでライブしますので、これ、はい、何月の日？12月22日曜日です。22日、はい、12月22日です、はい、これが、はい、あの今年の最後のライブです。最後のライブ、はい、あ、そうですか、はい、皆さんお帰りはどうぞお気をつけてお帰りください。今日もよろしくお願いします。 ありがとうございます。荒木聖子さんね、お世話になりました。いろいろね、お土産もいただいてですね、はい、ということでですね、風の中で立てか大型な風の中で立てますか。立てないよね、今日は。今日はやるたまちゃん立てないでしょうね。60キロ、まだね、あの、そうか、そうしたらあれですか、風の中で、さっき言ったのは、ん、今日はちょっと他の曲やろうと思ったんだけど、じゃあ予定通り、予定通りっつうか、風の中、あの、今度はあれの時やろうかな。今日はあれの時って、あの、ほら、金玉の時に、はい、ね、しっかり、あの、あれしてやりましょうか。で、これちょっと借りて、今日はあの、ちょっとブルージーなっていうか、あの、酒飲みの歌を酒飲みの歌を、ね、ダイナマイトをちょっとご紹介しましょう、はい、あの、大阪の聖子さんのためにね、あの、歌います。いきますか、ね、1、
に行ってみようか、リバーサイド。街角に立つ女の涙。夢と希望はまだあるけど、しぼみかけてる心に花を咲かそう、怪しい宴。ということでね、金尾城ダイナマイト、あの台風の前にお届けしましたけど、前にねお届けしましたけども、あの帰りもね、皆様今日はね早めにお帰りになった方がいいと思いますが、今日はね、今日は桜田君ライブじゃないの、ね、あ、そうです、今日は南林間ハイダベさんで、はい、塚さんと桜田やりますね。あの遅くならないようにとか思うんだけども、俺もこの後さちょっと夜の部があんのよ。夜の蝶になる。蝶ね。いや、こう遅くなっちゃうんだよね。告知を昨日はギリギリなんとかね。なんとかね。なんとか持つかもね。今日は大丈夫でしょ。明日がね。明日の朝も。明日のライブはもう中止になりました。明日どこだったんですか。千葉なんです。あ、千葉。千葉祭。ちょっと意外と明日も知らされた方もたくさんいらっしゃるんです。そうですよね。うん、金尾さん10月16日あ、そうですね、あの僕のライブの宣伝をいつも忘れますけど10月の16日、これはね、金尾城ミーティングっていうね、はい、何のミーティングになろうか中野のエイジア、エイジア、中野エイジアでバンドをやりますね、ギター広成くんと、はい、ベース赤井浩二郎、はい、あとは、ドラム松尾敦史と私っていうね、はい、男臭い感じで、はい、中野、中野坂上エイジア、エイジア ね、お待ちしております。ギターの高円寺の石川、あ、そうそうそう、広成、あ、ご存知、はい、大阪ですよね、あれ、そうですね、確か、あ、そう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 、京都かなんか、まあ大阪、京都ですね、はい、京都ね。21日赤坂フラットンカンティーナ、あ、これがね21日あの赤坂フラットンカンティーナ、ということでね、今日あのこの番組にもお越しいただきました セリカさん、はい、セリカさん率いるところの、アウスキーノ、アウスキーノ、はい、あなたもご存知、もちろんです、そうなんです、ね、超有名です、大阪では、へー、本当、デビュー前にやっぱすごい人気でしたから、あ、セリカウィズドッグっていうバンドで、はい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 、楽しみでずっと見てました僕らも、本当ですか、すごい、いや、あの急遽ね、あの赤坂フラットンガーティーナちょっ と、あのね、あのジョイントみたいな感じでやりましょうけどもですね、これはね10月21日ぜひね皆様お越しいただきたいと思います、はい、小川さんはその日どちら行ってるんですか。東北ですね。東北行ってらっしゃる、はい、今からはどんなスケジュールになってますか。まあ、日曜日まで、あの月曜の祝日まで関東にいまして、はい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 、そこから、東北へ上がっていって、はいはい、2週間、6県ずっと回ってですね、はい、でまた関東に戻ってきて、
まあ、昨日からスタートしたんですけど、うん、32日間で28箇所、うん、ほとんど毎日箇所を中心に、はい、週1回休ませていただくようなペースでですね、がっつり東北、はい、隅々までやっていこうです、ま, まだね若いっていうか僕よりもちょっと、いやいや世間的には初老です。56歳、はい、56歳同じですね。でも9つも違うんだ俺と。そうですね、まあまあそうですね。でもある意味9年もこんだけパワーあるかって言ったら僕らも悔しいですね。いやちょっとね、頑張れる、目標に頑張りたいと思います、ね、まあ頑張ったねいやしかし ね、もう俺やっぱ今日小川君に会えてよかった。なんかね、元気もらえましたね。ちょっといやっていうかね、あの元気をもらうっていうか俺たちは与える方だから、うん、あの与えもらうっていうのがないんだけど、驚きをもらったとか、いやただその生き方というかね、そういう生き方っていうのがなんか、あ、まあ、ちょっと、うん、羨ましいっていうか、うん、あ、ちょっと自分も考えなきゃいけないなと思って、ね、僕らの世代でもやっぱり定年が見えてきて、はいはいはい、しょぼくれてるレンジも多いんですけど、うん、でもまだまだね我々可能性秘めてると思うんですよ、うんうん、で可能性、うん、まあ若い人みたいなね無限の可能性なんですけどね、ちょびっと伸びしろ残ってますから、うん、そこ頑張ればね、うん、一皮むけたね新しいねまた自分に会えると思いますし、うん、なるほどね。ただでもやっぱ体は大事じゃないとね。そうですね、時間は限られてますんで、うん、はい、じゃあ今日最後にね、はい、ちょっと途中になるかもしれませんが、はい、小川さんのちょっと生演奏で今日お伺いしましょう。あ、そうですね、じゃあお聞きの皆さんにちょっとでも元気が伝わる、はい、はいはいはい、皆さんの夢が叶うように祈り込めております。お、なんとかなるさん、今日もね、楽しい一日、この台風に騒いでるちょっと不謹慎ですけど、いや、ね、台風に負けないように、ね、負けないようにね、皆様ね、まあ、本当気をつけいただきたいと思いますが、またね、来週ね、お楽しみいただきたいと思います。本日のですね、ゲスト、小川陽一郎さん、どうもありがとうございました。ぜひまたライブでもご一緒させてくださいね、はい、ぜひなんかやりましょうね、はい、なんかよろしくお願いいたします。松下俊美でございます。はい、ありがとうございました。はい、桜田武史。はい、ありがとうございました。でね、いつもね、
動画を撮ってくれるねキキさんもね、あのいつもありがとうございます。今日はあのちょっとのろししましたらしい。まあでも間に合ったからね。間に合ったよかった。俺なんか間に合ったかなと思って。でいろいろね生放送はね何があるかわからないんですけどもね、こうやってねあの毎週ね、楽しくやらせていただいておりますけどもですね。はい。ということで来週のゲスト。はい。18日どなたでチャキさんだっけ。あ、そうですね、そうです、チャキさんですね、チャキミヤコさんですね、はい、まあ、いよいよ大ベテランピンクピクルスですからね。いやね、ちょっとね、大御所、うん、大御所来ますね。ちょっと緊張してますけどですね、楽しみにしていただきたいと思います。お相手は金谷一郎でした。また来週お会いいたしましょう。 See you next time。今また生まれ変わるさ。日々はうますりがある、懐かしき友がいる、忘れかけてた想いが体に染み渡る。熱き心が好きさ。